おはようございます。高田の馬場健生三方です。おはようございます。おはようございます。あ、解説は竹谷。今日は解説竹谷、たまに日暮さんになります。というわけで、今日は珍しく木曜日に来た、この男にマイクを渡したいと思います。はい、お名前どうぞ。どうも、パルキです。こんばんは。こんばんは。木曜の男って日暮さんじゃないですか。今日だけ。今日だけ。今日だけ。はい。じゃあ今日はポリサムですけども、はい、知ってますか、このゲーム。そうですね、CD の攻撃が強いよぐらいしか分かんないですね。ざっくりにも程がありますね。はい、まあその通りではあるんですけども、はい、そうですね。これあのポリゴンになった初めての、あのサムライスピリッツで、そうですね、みんなを驚愕させた。会社も驚愕させた、ね、いろいろあれな素晴らしいゲームなんですけど、これ一番最初出た時これとガロスでしたっけ。なんかそんなに64で出てなかったイメージあるんですけどね。64はいっぱい出ましたよ、はい、あ、本当ですか。ねえ、いっぱい出ましたよね。騎馬屋にいっぱいありますよ、はい、じゃあ最初の試合やります。あ、わかりました、はい、じゃあ手前自分と、ミルキーローズさんですね。はい、で奥側で、そしたらこうですかね。じゃあ秀樹さんと日暮さん奥の台でお願いします。一緒、一番最初のターンから有識者が2人ともいない。大丈夫です、あの慎吾さんが来てくれたんで。今日の有識者はパルキシさんだって聞いて、俺ワンダーボーイで手一杯なんだけど。そうですね、あの有識者の日暮さんとタゲアンさんがもう試合入っちゃったので。これ配信どっちですか。手前配信はタゲアンさんとミルキーローズさんの試合ですね。タゲアンはハンドハズレラインにハオマルか。あ、ハオマルなんです、珍しいですね。ただなんかさっきちょっと聞いたんですけど、なんか今日は日暮さんがハンドオール出てるから、じゃあ俺がハオマルで分からせようっていう感じでやっぽいですね。対するは野球バンマハンマー、いまいち読み方よく分かってないましたね。ハンマーでいいんだっけこいつ。なんかね、これ日暮さんがたまに使ってるんですけど、こいつも一応ガーク連携とかでそれなりなんですけど、まあ竹谷が SCS から、あれが中段なのが強いんですよ。そうですね、あの使ったら中段です、あのピカーンって。でこの前へも小技はねかなり速い方なんで、まあ、いかにも重そうなハンマーちょっと辛そうだな、これ。ただこのステージ、ステージが変わんない限りは、まあ、リードアウトがないんで、画面端でもしょうがないんで。おー、調子混ぜていきましたね。あ、これ補正切り入ってたかな。このゲーム、あの、コンボ補正あるんですけど、11ヒット目からコンボ補正が切れるっていうのがあるんで、まあ、最後の方にでっかい技を入れると砂かけ出ましたね。すごい減りますと。というわけで、勝ったのは竹谷さんですね。おめでとうございます。竹谷ちゃんと解説してね。あ、次でも自分ですね。じゃあ慎吾さんありがとうございました。次がパルキチとカエルさん。カエルさんお願いします。はい、手前でお願いしますね。で日暮さんと秀樹やってる、やってるね、うん。これニコニコ？天海源十郎、修羅、ラテス、いざ、尋常に一本目。竹谷さん久しぶりなんで、カエルさんは多分あんまり面識ないですけど、はい、最近、あの、今回のカーニバルからよく来てくれてる方で、このようですね、よく見かけ顔で、最初お名前聞いたときサード勢のカエルさんかと思ったんですけど、多分まあ違う方かな。あの富永さんがよくカエルさんだよっていう人ですね。ダットリッターです。ダットリッターです。ダットリッターです。いや、多分違うですけど、いやいや、今いるカエルさん違う人ですね。あ、危ない危ない。はい、じゃあ、あの世界最強のパルキチがね、そうですね、カエルさんを処すという、これはちょうど原作のライバル対決的なあれですね。そうですね、あ、いい勝負ですね。いいですね、これ。いい勝負ですね。さあ、スタミナがないぞ、パルキチ側。お、これはかなりいい勝負。お、あー、こっからどうする。追い打ちが入っ、まあいけないでしょ、これ。起き上がり攻撃が結構強いんで、このゲームは。A ボタンで中断で、B ボタンで下段でしたっけ、起き上がり。なので、
まあ相手の起き上がりにはできれば垂直ジャンプを重ねとくと、あ、両方回避してという形です。あ、日暮さん回避して、そうね、日暮さんの勝ちですね危なかったね。ババラムネさんとクワクさん、はい、ババさんとなさん、これニコニココメント欄出せます？ああ、ま、マイク変わりました、日暮さんすごい失礼します。今こちら配信台の方は、カエルさんとパルキさんですね、はい、1本ずつ勝負ですね、これは。これいい勝負なんじゃないですか。まあどっちが強いって言ったらハオマルの方が強いとは思うんですけども、源次郎もそうですね、一発あるんで、じゃあ十分です、ね、全然ありますわ。ハオマルはやっぱりもう一人戦ほど強いから、源次郎も強いんですけど、ハオマルもっと強いんで、そうですね、ただちょっと源次郎がちょっと技を知ってないと厳しいと思いますので、カエルさんがどれだけやり込んでるかなんですけど、パルキさんはあのA ボタン連打してるだけですよでもまあ当たりが強いんでね、勝っちゃいましたね、カエルさん残念でした。パルキさんの、パルキさんの、パルキさんの勝利、はい、じゃあエアガイツ仮面とウニカさんかな、次は。はい、エアガイツ仮面とウニカさんですね、手前の台でお願いします。はい、ワンピン座るのがエアガイツ仮面、ツーピンに座るのがウニカさんの、ウニカさん源十郎ですね、どっちも源十郎。あ、そうだ、源十郎どうやら、これは五分五分ですね。はい、はい、羅刹源十郎ってことで、まあこいつはちょっとガード風の音がこういろいろ持ってるんですけども、はいはい、これ両方とも羅刹ですか。両方とも羅刹なんで、両方ともあのガーフ連携 できますね。これそうですね。あ、いきなりスペースが刺さって浮いて、手玉、手玉、あ、奥側終わりましたね。奥側は、あ、はい、じゃあグッピーさん、ナルさん、グッピーさん、あ、高青年なグッピーさんが来ましたね、はい、お願いします。はい、画面の方はもう風前の灯火。あー、ちょっと画面から目を離すな、そしてモニターから目を離すな、そうだよ、ね、10秒くらいで死んだ、浮いた、浮いて、ワンチャン、ワンチャンある、できる男になれるか、決まった補正を切ってから初めて成功したのが大会、実際に強いウニカさんそうですね、大会でどんどん強くなっていく、相手が強いほどガラパルーザですかね。まあ、端に追い込んで、あ、浮くコンボ、あっと残念、ことした、まだだ。さあ、ガイスターもね、あのやってなかったとはいえ、このゲーム超強い人なんで、今日結構早い時間に来て練習してたんで、あっ、あ、五光が刺さってる、入っちゃった、死ぬ、これは死んだ、あ、死んだ、あれ、ガイスさん、これはウニカさんの勝利、おめでとうございます。あ、すごい、やはり噛み合わなかったって感じですね。はい、じゃあウニカさんの勝利です、おめでとうございます。もうあそこで五光を出せるのがすごい、ね、そうですね、じゃあ一番最初に戻って、はい、プリキュア仮面と自分が、あ、そうですね、どうします。あ、じゃあパルキさん、せっかお願いします、はい、あー、次そしたらタケアンさんとプリキュア仮面ですかね、うん、あ、あと、ん、いない、あれ、いや、あ、プリキュア仮面の人は、プリキュア仮面さんが仮面さんは今ちょっと他のゲームやっちゃってるっぽいんで、あー、あ、戻ってきた、戻ってきました、あ、あ、はい、ワンピー側がタケヤンさんのハオマル、B がプリキュア仮面のエスリムですかね、エスリムですね、はい、お願いします。さて、これ 2P 側が乱入だと選べるんですけど、これは普通にリムルールステージですね、尋常に1本目、こちらあ、グッピーさんの勝利、さんの勝利を、おめでとうございます。あ、じゃあ次は適当さんと死にかけさん、奥の台の方ですね、お願いします。あと目離した台で、もうリムルの台が5割減ってる
掛けさんの、パッキアンさんのハーマルが、お、あ、今でも体力並んだけど SS が刺さっちゃって焦げ通算でいった。すごいっすね、焦げ通算あんな減るんですね。怒ってる時あの多段になるんで、あえてモリモリモリっと当たりますね。さあハオワルが怒ってるんで非常に危険です。ちょっと結構なるべくならあんまり頼りたくないところですけど、一撃減りますね。もうなんかやってたらもう6割ぐらい減ってる。ちょっとこの組み合わせはリムルル近づきたいんですけど、近づいたら近づいたで不利っていう、なんかちょっと非常に厳しい組み合わせです。おっと、あとちょっと厳しいですか。立ち A で軸移動に立ってパケアンさんの勝利ですね。おめでとうございます。ボックはそうすると日暮さんとアーリスさんですかね。あ、はい、じゃ手前の台ですいません、はい、お願いします。はい、あ、アリさん、あ、そうですね。じゃあ、アリさんと日暮さんですね。奥側はまだ敵闘さんと死にかけさんがやってますので、戦ってるので、はい、どうですかパルキさん、このゲーム最高ですか。最高ですね。ちょっと危なかったですね。大丈夫だったこれ。ちょっといろいろニュアンス的に危なかったですね。はい、で、はいはい、はい、じゃあワンピースあるのがアリさんの、右京、スーピーが日暮さんですね。羅刹半蔵、最強キャラでございます。このまあやっぱり羅刹半蔵が一番強いとはあるんですけども、そうですね、浮かされなければ勝てる確率はあります。右京も下へこするとか強いとかありませんでしたっけ。強いですけど別に離れたら意味ないんで、近距離で暴れるときに下へこするのが強いだけですね。あとあの日暮さんがなんかやりたいことをやれなくて負けるっていうのを期待するしかないですね。よくあるんですよ、これが俺は見せたいんだみたいな感じでそこのところを止められればグダグダになってよくあることなんですけど、あ、これは4、5、6、7、8、9、あ、失敗ですね。日暮さんちゃんとやってくださいね。さん、サムスピはどれが一番好きなんですか。サムスピどれでしょう。でもザンサムスかね、自分好きなの。あ、死にかけ勝った。お、適当さん残念でございます。じゃあ、奥でやるのが奥ですかね、鳴沢ゆいさんとパルキさん。はい、じゃあちょっと試合やっていきます、はい、鳴沢くん、あ、後ろ、後ろ。いや最高ですね。最高ですか。最高です最高です。基準がよくわかんないんでさあ、羅刹半蔵で、これは始まったか。これ始まったやつ。これは足こきです。ああ、残念。あれきっちりやると、ああ、全部入りますね。全部入るか、途中でビヨって吹っ飛んで、また入りますまた入るのか、結局入るんじゃない。はい、じゃあ日暮さんの勝利です。おめでとうございます。じゃあそれがし君と、ババさんかな。はい、なんかコンボミスばっかりしてる日暮です、ちゃんとやってくださいね。あのディシディアばっかりやってないでね、すいません、ちょっと最近ディシディアとドラゴンボールばっかりやってる、ね、ゲーセンに行きましょう。そうですね、ちょっと最近家ゲーがやりすぎなんで、ちょっと、ね、ダメですね、なんと。ここも来週ね、ちょっとやりたいゲームが出るんで、あ、そうですね。はい、じゃあワンピースワンのがババさんのハオマル、ツーピーがそれがし君の羅刹半蔵ですね、はい、あのハオマルって修羅と羅刹技が違うだけで基本的にやることは変わらないですよね。そうですね、固有技をほとんど使わないんでねえ、旋風烈弾も烈心山もねえ、なんか砂掛けも別になくてもいいっていう。なくてもいいです、別に、うん、あればまあちょっと便利な場面があるぐらい、はい、なくても別に普通に戦えるからいらない。そうですね、あとは色とか好みですね、その辺はね。あ、お、起き上がり声か。あと投げて、それがし君がおっと、でも半蔵怒ってるのでちょっと危ない。はい、これ熱風手裏剣があるので怖いね、これ。あ、一回で終わりましたね。これはしゃがみで小突いて、打撃の速さはハオマルですね。そうですね、うん、だから近距離行くと半蔵は辛いんですよ。
あ、浮いた、浮いてしまった。3、4、あ、うまく反則できませんでした、残念。あ、これで残しちゃった。あ、僕もさっき失敗したりしました。あれと、カオマルのね、あ、またカウンタール見た。さあいいよ。さあ、立ち切りに刻んでた。いや、難しいですね。慣れれば簡単なんですけど。いやー、これは赤組なんかこう、プレステ4で出ないんですかね、このゲームは。はい、あ、じゃあパルクさんの勝利ですかね。鳴沢くん、残念でした。パルクさん、おめでとうございます。はい、あと、画面が見はい、じゃあカブさんと周平さん。はい、カブの代、カブくん、お願いします。おお、決まった。おっと、これは一本モズ落とし、取り返す成敗。あれ、カブくんいる。あ、じゃあ奥の台お願いします。さあ、これ1-1でいい勝負なんじゃないの。まだ半蔵側も、あ、これ自爆でとりあえず抜けるけど、あ、ちょっと押されてる。ちょっとめんどくさいですよ、この後投げられたけど、ババさんの中下段がちょっとね、いやらしいですね、はい、あーっと、いつもか体力がだいぶなくなってきてる。ちょっとやばいぞ。あー、しゃがみ B が刺さって、ここは青丸の勝利。光ゲージがもったいなかったですね。はい、はい、じゃあ奥側でカブさんと周平さんがやってるんですね。じゃあシンゴさんとウリカさん、はい、お願いします。いや、ようやく女の子キャラが来ましたよ。あ、そういえばナコルルが全然いないんですよね。そうですね、ナコ式リム、あ、リムがさっきいたか。あ、さっきリムルルがいて、あ、はいはい、そう、なんかいつもナコルル2、3キャラぐらいいるんですけど、今日はいませんって、ね、ここでシンゴさんのナコルル、シンゴさんのナコルル珍しいですね、なんか。あ、でも、あの、ちょこちょこやってるのは見ますよ。そうですか、はい、この間、あの、帝の感謝祭に出展した時に、なんか、もしかしたら練習したりしてくれたのかな。あ、そうですね、ちょっとやりましたね。はい、はい、浮いた。開幕鷹が入って浮いた。あ、そうですね、鷹、はい、が頭上から襲ってくると浮くんですね、はい、乱数を稼いで、中断です、中断です。おっと、これ早速6割減った。それくらいはいいでしょ。うん、これはガーキャンアンヌで切り返す。まあ実生活の中断ですから気をつけてほしいんですけど。あー、ここでキャスターが入って浮いた。これ下手すると、あ、ちょっと失敗しますね。ちょっと落ちちゃいましたね。さあ、でもさあ、時間が残り、あー、浮く。あ、でもよかったよかった、優しい。残り25秒、こっから投げたけどちょっと安い。あー、浮いた。が入って浮いたけど、あ、ちょっとタイミング取れなかったか。ここはちょっと、あ、下段ですね。下段ですね。ぼったちしてましたね。なんだろうと思ったら下段だったっていうね。あー、浮いた。あっと、あ、これはうまく拾って、宇宙コンボ。いいゲームだなとのお言葉をいただきました。あ、失敗だけど、まあ、まだ大丈夫、まだ大丈夫。今度は現状ないとね、結構落としちゃうんですよね。あとはたまにあの処理落ちしたら画面端が軸ずれするときがあるんですよ。周平くんの勝利ですか。カブくん残念。あと、相打ちの鷹が入って浮いてる。浮かせたり浮かせられたり。あ、終わりな展開になった。次はワンダーボーイさんとグッピーさん。はい、ワンダーボーイさんと。お、これガーキャンアンヌが刺さって、これ、シンゴさんの勝利、おめでとうございます。おー、アンヌは上手。まだ負けられない。はい、じゃあシンゴさんの勝利です。おめでとうございます。はい、じゃあ手前側どうします。ん、手前が死にかけさんと竹谷さん、それとも日暮さん打つ。あ、いや、どっちも、うん、そうなんですよ。死にかけさん、はい、はい。じゃあこちら手前配信台、死にかけさんと竹谷さん、よろしくお願いします。そうですね、この試合は新サムでもよく、ね、結構名勝負なところでやってますね。はい、一応、まあ、竹谷さんの方が一律の超あるんですけど、まあ、右京もあの立ち回り強いから中距離で空撮できればワンチャン、全然やれる、ワンチャンあると思います。あと、これランダムで選んだら橋、はい、まあ、お互いでもこれは浮かして落とすキャラなんですかね。カオマルのがちょっと運搬はやりやすいんで、やれるみたいな。もうちょっと危ないぞ。あっちまでダメ始める。あー、落ちる、焦げつで落ちるんですね。さあ、ちょっ
このステージはちょっと気をつけないと 10秒ぐらいで落とされて死ぬことがあるんで、ちょっと非常に怖い。場外まで早いんですね、距離も。はい、ちょっと軸をずらすなりなんなり、壁を背負わないと危ないです。あと早めに爆発しましたね。でもこれは判断としては悪くないです。あのまま運ばれるとやばいです。死んじゃいますもんね。さあちょっとこの状態は浮き上がって嫌だけど、しゃがみで追い払う。中段からのコンビネーション。さあしゃがみで追い払う、追い払う。さあ固めて固めて固めるんだけど、ちょっと近づきすぎると CD の場合で、はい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 、そっから繰り返されちゃうんで、あんまり詰めすぎない方がいい。あ、お気切りはあれ一応無敵あるんで気をつけてください。あ、無敵あるんですね。無敵ありますね。あ、でもすごいいい試合してますね。あっと飛んだところに今のちょっとジャンプがあれでしたけどね。あれ今ツバメ返し出したかったのかな。竹山さんおめでとうございます。竹山さんおめでとうございます。あ、じゃあ次パルキシさんと僕の試合ですね。よろしくお願いします。奥ババラムネ周平で、はい、じゃあ 1P がパルキスさんで 2P が日暮さんですね。日暮さん、これはもう結果はもういや分かんないですよ。あ、分かんない。だって有識者ですよ、パルキスさん。あ、日暮さんがシュラー。あ、今日のルールだったら大丈夫です、うん、いつもだったら今パルキス勝利ですから。そうですね、ワンチャンパルキス勝ってましたね。いや、さすが王者の王者の貫禄。そうですね、パルキスさんはまあキングですから。いや大丈夫です、大丈夫です。そうそう、ただね、あの若干あのネオジョ64がね、うん、ちょっと再起動長いっていうね、テストモード入ってもね。はい、じゃあ気を取り直して挫折ですよね。やっぱシュラきついよね、半蔵。あー、まあ浮かせるとかそういうのはあるんですけどね、やっぱりいろいろできた方が楽しいですから。ネタとしてはやっぱり挫折の方が多いかと。そうですね。あ、でもね、ここ落とせばワンチャンありますからね、うん、さっきの竹山みたいなね、あの立ち回りすれば全然落ちますからね。でも半蔵はあの小決断食らってる間爆発できるんで、うん、ちょっとね悪いことできるんですよね。これはダメージいくかな。ダメージですね。あ、でもこれはちょっと失敗してますね。あのさ、日暮さんレベルになると失敗してるか失敗してないか分かんないんだよね。その間なんか失敗したようで、他次がつながれば、まあ、失敗はしてないんですけど。あ悪い空を切る。エスパーマミいらっしゃい。あ、ひどいですねこれは。悪いやつですね。開幕場外狙いましたね。シリカケさんでよく見るやつですね。あ、これは、ああ、動き、ああ、なんで繋がってんすかね、よくわかんないですねこのゲーム。はいはいはい。え、繋がってんの。はい、繋がってますね。これ全部繋がってますからね。はい、あ、繋がってんの今。そうです、あのガードしたら今死にましたね。相手の攻撃をガードしたら、そこから死にましたね。死んどね。だから、そう、羅刹判断の攻撃ガードしちゃダメなんです。あ、うん、食らってもダメなんです。触られたらダメなんです。そうなんですか。そうです。僕はもう口酸っぱく言ってるんですけど、触られたら死にます。奥は、はい、じゃあ次ですね。じゃあ、シンゴグッピー。そうですね、今の試合が事実上決勝戦だったということで。パクさん、しょうがないですね。はい。
なんかね、まあ、ガードしてたら死んだっていう。そうですね、びっくりしましたね、うん、あそんな、まあ、普通のゲームだったら何にも悪いことしてないんですけど、触られたら負けっていうのすごいですね。なかなかちょっと斬新なシステムだと思いましたけど。何ガードしてんだよ。あー浮いた。あ開幕、開幕いきますね。他のでもあれ中段結構見るの難しい気がしますけど、この下段も待ってますしね、はい、いや立ってれば大丈夫ですよ。そんな普通に立ちガードで、あのね、ママ母が、はい、ナコルの周辺にないと、はい、あれは出せないんですよ。あ、そうなんですね。離れてると出せないんで、そこら辺もじゃあ見てるポイントですね。鷹の位置を見とく方がいいですね。基本的に鷹がナコルの後ろにいないとあの技出せないんですよ。これグッピーさんやってたんですか、もしかして。あ、結構、はい、ねえ、動けてますね。はい、ああ、じゃあやってないですかね、これは。はい、めっちゃすごい、動けてますけど、どうなんですか、あれ。でも結構いい試合してる感じしますけどね。あ、ちょっと下段狙っていきましたね。危ない。これはおーおー、ギリギリですね、はい、今分かるほどの下段がうまいこと刺されば勝ってたんですけど。ちなみにナコルルの今さっきやってたんですけど、はい、調皮をね、はい、調皮を、相手の攻撃と相打ちになった場合、ナコルルが調皮を出しといて、はいはい、あっちの攻撃食らって相打ちになった場合は、はい、ナコルルが自由に動けるようになってしまうんですね。これはバグですかね。バグですね、はい、稀によくある相打った、相打った。さあ、恋人を宙に浮かせる気分はどうだ。そうですね、そういう設定でしたね。この時代ではまだ違うのかな、うん、そういう設定はもともとないのかな。なんか新サムのエンディングでそんなような感じでしたけどね。まあ OV では違うとこなんですけど。あ、そうなんですか。お、怒りで来てますね。おー、慎吾さんが決めてきましたね。軸移動からの攻撃見えてますね。グッピーさん残念でした。はい、勝ったのは慎吾さんのナコルルです。おめでとうございます。はい、じゃあ僕と日暮さんって人かな。ちょっと面白い試合ですね。そこでは、ここでもう一大進行でいいですかね。そしたら 1P 日暮さんで 2P 竹庵さんですね。事実上ここが本当の決勝戦的な感じのイメージありますけどね。さあ、いざ尋常に一本目これがちょっとそうですね。あ、もう実際あれですね、有識者がいないとこの動きがどうなってるのか実際わからない。まあ大体やばいと。そうですね、このゲーム中段も下段もちょっと見づらいんですよね。だから、いっという間にお、竹山さんが押してますね。多分あのこのゲームを熟知している2人が戦ってるわけですけど、はい、どっちも、まあでもやっぱり半蔵の強キャラにはなるんですかね、これだと。ただゲージがあれば、ハオマルも一発があるんで、やれなくないってことですね。やれなくはないんですが、こうなると、あ、今、うまいですね。はい、切り返しましたね。あっと、今ちょっと漏れちゃった感じですかね。ただ、これはまだ死には至らないと思うんですが、一般的には。あ、まあそうですね。橋もないですからね。日暮さんがまだネタを隠し持ってる可能性があるので、なんとも言えない。さあ、ここでバッサリ。おーっと、なんか手裏剣食らったら即死ってやつですよね。即死ですね、はい、間違いなく、はい、おっと、ただまだ半蔵のゲージがあるからいけます。普通に考えてこれはガフ。おっと、これはおっ、まだ生きてますね。おっ、怒り爆発でガフを回避。おっと、竹山さんが決めました。竹山さん勝利ですね。おめでとうございます。あっと、強くなりなよ。次はそうすると馬場さんと慎吾さんですかね。いや、もう一人ね、はい、詳しい人間必要だね、このゲーム。間違いないですね、
今の解説がもうそうですね、正直どういう動きをしてたのかわからないですからね。すいません、日暮さんが解説に戻ってくれたんで、はい、いやもう僕がちょっとあのコンボミスやったりちょっとあの、まあ、ミスしたんで殺せる時に殺せなかったのが僕の敗因です。もうほんとそれだけです。そこが決まればみたいなところですかね、やっぱり。まあそうですね、火力はもう断然半蔵の方が上なんで、なんかあのコンボの段数計算ミスったりとかしてたんで、そこちょっと攻められちゃったみたいな感じですね。まあちょっともう今日はなんか練習の時のがいい動きしました。まあ非常にかっこ悪いよ負け方をしました。まあ気を取り直して、慎吾さんと馬場さんですね。馬場さんがワンピーのハオマル、慎吾さんがツーピーのナンコル。あーどっちった馬場さん絶好調ですね。まあ開幕アンヌが刺さって、あそうか今怒ってるからエリオクもやっぱりでかい。おっとこれ相打ちオッケー、高で浮かせて、これはちょっと怒っちゃった。おこれは中断です。今ちょっとしゃがんじゃってましたね、ママさん。まあこれで始まで運んで運んで角だから落ちないけど、あれちょっとなんか変に前が離れて攻撃が疲れました。さあここは思い切ってアンヌ打ってった、下段ですよね、はい、アンヌは他のサムスピと同じで下段ですね。はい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 、高とちょっと混ぜられた。あこれまずいですね。これはもう落ちちゃう気が、あーっと5秒で終わってしまった。勝ったのは慎吾さん、おめでとうございます。で決勝戦このまま慎吾さんのナコルルとタケアンさんですね。このゲームいいゲームですね。はい、いいゲームですね。まあちょっとステージ選択は慎重にしましょうっていうね、ああいうことがあるランダムで選んでちょっと端だと。で決勝戦、決勝戦タケアンさん、はい、ハオマルと慎吾さんのナコル。はい、あまたくしくもハオマルとナコルの戦いですね。おここはあえて男らしく吊り橋のステージを選ぶ。すごいですね、お互い一発なとこありますけど、どっちも浮いたら危ないですよ。あった開幕はあの竹谷さん軸をずらして壁を、はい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 、そうすると死なないってやつですね。さあいきなりコンボが入って4割ぐらい減ってるけど、まあまあ落とせば勝てる。わーっと立ち AB を思い切って振ってった。思い切りがいいですよ、ここは。あちょっと間合いが遠いけど、なんか変な重たりみたいになった。アンヌはガードして後ろから立ち B、 1本、そうですね、1本竹安さん優勝リーチ。さあ慎吾さんちょっとここは我慢の、あーっといかに焦げつさんが入ってもさらに減った。赤を飛ばすが、おっとこれバーキャン一発ガーキャンしましたね。投げたけどここからは追撃は入らない。さあ、おっと立ち B から、おお危ない、落ちるところだったけど大丈夫、まだ。おお、ここは剥がした調子が刺さって入った。さあ、あいかに爆発した方がいいんじゃない、ああここはあの死んでしまった。せめていかに爆発した方が良かった。おめでとうございます。そうですね、竹谷さんの優勝です、おめでとうございます。おめでとうございます。はい、優勝したパルキさんでございます。優勝しました、ございます。どうですか、優勝した感想は。そうですね、みんな、はい、あんま分かってないですね、このゲームを。すいませんでした、本当に申し訳ございませんでした。はい、とんでもないです、すいません、あの本物の優勝者竹原さんです。本当は僕です。はい、すいません、優勝おめでとうございます。はい、ハオマルで優勝したの初めてなんで。あ、そうなんですか。そうですね、はい、結構いつも優勝されてるイメージ、まあ、ちょっとみんなよく分かってないと思うんですけど。はい、そうですね。あの感謝祭でよくあの出したりしてるんで、はい、まあ、俺じゃないんですけど、はい、日暮さんがよく出してくれてます ね、 そうですね、あの遊びに来て練習しといてください。はい、はい、浮かせて、落とすと10ヒット目に11ヒット浮かせて11ヒット目に大攻撃当てる、即死相手は死ぬみたいな、はい、そういうゲームなんで、大雑把なゲームなんで、
でも結構夢はあると思うんですよね。ワンチャン当てれば勝てるみたいなところがあるんで。あ、そうですね。ミカド的ではあると思うんです。そうですね、はい、結構だからミカド配信としては面白いんじゃないかなって思いますけど。ちょっと練習する機会があまりないかもしれないんですけども、はい、そこはまあうまくちょっとそうです、ね、過去の動画を見たりしてイメージトレーニングで結構わりかしだから中段なんかも強いからやれるのかなと思ったりしましたけどね、はいはい、あ、そうですね、はい、うん、じゃあすいませんちょっと申し訳ないんですけど、はい、優勝したそじゃ、はい、竹谷さんです。どうもおめでとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、本日はどうも皆さんありがとうございました。あとは野試合流しとくんで、よかったら見てください。どうもありがとうございました。